はい、ツイザーを投げます。はい、ピョーン、ピョーン。投げたらね、しばらくしたらね、左クリックを押してくださいっていう文字が出ます。あそこになんかある、釣ったら、まあ、いや、ちょっと向こう行こう。釣れました、釣れました。はい、で、この魚をね、焼くことでね、安定した食料供給になるんでね、夏さん、しばらくの間釣りでお願いします。はい、はい、で、あそこにね、さっきまでちょっとスルーしてた、なんだこれ、なんていうのこれ、他の人のイカだ、残骸、残骸がたまにね、こんな感じであるんで、ここに行くとね、いいアイテムがあることが高いです。へえ、そうなんだ。うん、カゴが落ちてるんで、うん、その遺産的なもの、うん、その遺産的なものを回収して的な。ここにね、蝶通貝ってやつが入ってて、その蝶通貝がね、後々欲しくなってくるんだよね。うんうんうん、今これさ、ちっちゃいやつ箱作ってるじゃん。うん、その大きい箱作るときに蝶通貝が欲しいんでね。あね、その蝶通貝があそこに入ってたらいいなってことで、なさん行く？いや、お腹空いて死にそうだから。私も。いや、もう視界がくらんでる。あ、もう私走れないや。ああ。やばいやばいやばい。死んだなこれは。やばいやばい。これは死んだな。カゴ拾って、あ、蝶通貝2個あった。やった。やったね。オッケー。お魚食べてお魚。サメが来てるよ。叩いて。4発だから、ちょっとナツさんも戦えないと、これ死んじゃうよ、私。あ、そうなのね。ちょっと足が遅くて。これを、こっち、あ、こっち向き。あ、わかんない。ちょっと私見えない。これどっち向いてるこれ。あ、タル来てる。タル来てるけど遅い。遅い。取れない。これどっち向いてるこれ。タルさんとタルが、タルが。何やってんの。お腹すいてて走れなくて、タルが取れなかった。タル大事よ。大事よ。タルしっかり回収しなきゃね。もったいないからね。そうだね。水これ2個作った方がいいかな。2個じゃ足りない？足りない。ハイナーズコーヒーか。タバさんが目の前で飲み上がるから足りない。ねえ。ほら。そしたらもう1個作ってあげますか。あさす。夏さんのために。あさすあす。あ、ヤシの葉が足りねえわ。あ、そう。今ね、何日生き残ってるかとかそういうのも確認できるんだよ、実は。へえ、そんなん知らんかったわ。釘2つ、厚い板2つ、作っちゃう？作っちゃう？作っちゃおうか、それじゃあ。作っちゃう。これを、これ壁にしか置けないかもしんないね。じゃあ簡単な壁をここに作りますか。お、どこに作ろうかな。ここに簡単な壁を作るよ。うん、でここにボーン。まだ2日目。2日目全然だね。全然だね。まだ2日目。パート2、パート1かな。まだまだしたら、じゃあもう1個これ作っとくんで、お魚食べていいよ。ありがとう。置けないよこれ。よいしょ。ほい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 。水が入ってない。あ、ちなみにね、タル来てる、タル来てるよ、タル来てるよ。釣り、今釣りしてるから。あれ、え、無理じゃない。あれは無理だよ、耐久が泳いでいくしかない。あれは無理だよ、だって今砲出してるもん。砲出してる時に落ちたらやばいことになっちゃうからね。あ、ちなみにね、マナガツオとニシン、この夏は将来的にいっぱい使うんで、それはね、こっちに入れといてください。マジ？マナガツオとニシン焼かないでね。で、これ向きがさ、こっち向き進んでんじゃん。これがさ、縦になってんだよね。うん、横にしないとさ、うん、回収率悪いよねっていう話よね。回収率悪いのはダメね。ねえ、こういうのがあるんで、だからこっち方面に10個、こっち方面に10個、こっち方面に10個っていう。なるほどね。っていう感じ。大事でしょ。大事。板とロープか、なんだっけ、葉っぱちょうだい。入ってる？入ってない。ロープ入ってる。ロープ18個しかない。ん？ロープ18個しかない。めっちゃ入ってんじゃん。何個欲しいの？あ、でも大丈夫。今ので作れたわ。はい。ありがとう。もう夜来るよ。夜来るね。夜来るけど、樽来るよ。どっちが大事？樽。樽。寝よっか。うん。おやすみなさい。おはようございます。おはようございます。今日も一日頑張りましょう。今日は島に行きたいです。島を探してください。運ゲーです。待つだけ。樽を探します。樽が来てます。3日目。なんかさ、やるか。3日目。今日の目標は魚をいっぱい釣ることです。はい、私は樽をたくさん集めます。はいはい、頑張りましょう。頑張りましょう。会社かよ。いいね、釣りいいね。痛がってないんだけど、この子。タバさんそっくり。よいしょよいしょ。あ、さあ、サメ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 。この音聞こえたら即だよ。即移動して、ちゃんと。はい、ちゃんと。そうそうそう、オッケーオッケー。で、直す。はい。よいしょ。オッケー。早く安定した食料欲しいね。なかなか安定してきたんじゃない？でも。水がまだね、足りないかなっていう感じしない？魚はどんどん焼いてる感じ？いや、残してるよ。カツ、はい、あれ。じゃあいただきます、魚。あ、うめえ、うめえ。
うん、あ、島来た島来た、やった、お、目標達成、ね、うん、目標達成今日の、よいしょ、うん、あの島行くよ、行こう、斧も作れるかな、斧がないとね、あ、作れる、斧作る、斧作る、斧作るとね、あの上行って木こりをね、吸うことができます。お、これ大事でしょ。なんでストーンアックス、皆さん作れる、ストーンアックス作れないと思う。あ、じゃあ2つ作るんで、よいしょ、皆さん木が全然足りねえ、持ってねえよ、えずっと釣りしてない、持ってないよ木がね、全然足りねえ。あ、そうなんだ、うん、うん、あと4個タルトロってなんか美味しそうじゃない、なんか美味しそう、あ、石、あー、やらかした、美味しそう、え、アックス作ったら石が作れないんだよ、うん、ってことはアンカーが作れないんで、石入ってる、あ、入ってんじゃん、わしが拾った、ナイス、わしが拾ったタルアンカー作って、これね、とどまらしたいんだよね、とどまらしたいんで、これをこう置いて、これクリックじゃなくて E 押して、これを投げとくの、これでね、このアンカーのところでこのね、イカダがとどまります。なあ、なんという素晴らしい、とどまらせることこう間違えたね、この絶壁だぜ、絶壁乗れないね、どうしようかな、とりあえず、上登りたいんだけども、板ないよね、ないよ、困った ね、乗れるかなこれ、頑張れば、あ、やかした、でもアンカー使ったからにはなんか欲しいじゃん、欲しいじゃんってことで、ちょっといいものを作りましょう、いい、マナガツオとニシン、そしてロープ、これ使います、はい、これを使ってサメの餌を作ることができます。サモンの餌作るの、サメの餌を使ってこれね投げる向こうに投げると、かわいい、これ、ナツさん、じゃあ投げる、ナツさん、ちょっと待って、今釣りしてるから待って、これ釣れたらいい、あ、釣れた、持って持ってダイナミックにしか持てないよ、ここに置いたら、これもね、うん、遠くの方に投げてください、投げる左クリック、左クリック、長押しで、長押しね、えい、えいと、遠く、はい、で、あそこに向かってね、サメがね、行きます、はい、サメがね、今すぐ入っちゃうとちょっと危険なんで、サメがちゃんと行ってること確認して、行ってるよ、サメ、行ってる、あ、いたいたいた、で、これでね、90秒間ね、サメ食べます、サメ食べます、その間にね、これ潜っちゃって、フックを使ってね、スクラップやら石やら砂やら粘土やら回収しましょう、はいはい、酸素、あとね、海藻もね、 E で回収することできるんで、それもお願いします、ここに、回収できる、これ海藻が回収できる、ないな、これ回収できるよね、回収できる、できないんだけど、何か使ってんの違うのかな、違う、釣り竿だよ、多分釣り竿じゃないけどでも釣り竿使ってると思う、多分釣り竿じゃない、釣り竿じゃない、死んじゃう、あ、死ぬ、水が足りねえ、飲め、あれ、ちょっと板入ってない、板が足りねえ板やばいね、ちょっと板ないよ、うん、90秒間結構意外と早いんで、うん、サメにね、攻撃されたらね、帰る感じで、もうダメ、いや、攻撃された?入ってないけど、なんか、そろそろされそうだなと思って。攻撃されたら帰る感じで。あね、うん、されたのかと思った。本当はね、今日ね、島に登る予定だったんだけどね、ちょっとアンカー投げるタイミング間違えちゃってね。しょうがないね。で、この砂とか粘土、うん、まあ、使うんだけども、結構先になると思うからね。とりあえず今は集めるだけで。はーい。はい。あー、サメ来てる。逃げて。あ、フック壊れた。私、フック壊れちゃった。あら。フックって板欲しいよね。フック持ってるからあげるよ。じゃあ私釣りする。あ、はい。フックをくれ。Q だから、いいだからこれ。はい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 。何や。ナスさん今まで散々やってきたじゃん。何やってんの。ふざけないでくれる。散々やっときたで、何。ふざけないでくれる。何を言ってるの。じゃあこれ外してね。旅立ちましょうまた。はい。旅立つときはね、ほぼね、この閉じちゃって任しちゃう。の方がいいかもしれないね。もうちょっとこっちにやってたらあそこ登れてたね。え？あそこ登れてたね。あ、ほんとだ。双葉。けたかもね、もしかしたらね。双葉。次の島まで頑張ろう今日。マジで？うん。ノルマきつくね。ブラックだよ。ブラック会社。なんでそれ？何それ？有無を言わせないみたいな。もう一個頑張ろっかね。怖い。怖すぎる。もう一回頑張ろうかね。怖すぎる。はい、すいません。目に刺すよ。目に。怖い。腹だよ、完全に。致命傷だよ。板が欲しいね。板がとりあえず。板来るかな、すぐ。あ、来た。板。かい、ハマグリ手に入れた。ハマグリ持ってきた、うん、ハマグリはね、あー、どうしようかな。ハマグリ。
あ、ちょっとまあ一応入れといて。じゃあ、あ、サメ来てる、サメ来てる、サメ来てる、じゃあ、ちょういっ、いっ、そうそう、サメ死にそうだね。死にそう。うん、板がないから回収、修復できない。やばくね、積んだかもね、ちょっといや、本当はね、さっきの島で、あの、木を掘って板回収と思ったんだけども、来れなかったんでね。あ、木来てる、木来てる、いっぱい来てるよ、来てるよ、いっぱい来てるよ、いっぱい来てるよ、木タル来てるよ、タル来てるよ、早く早く、あれは回収できないんじゃないかな、頑張れよ、余裕、ナイスナイス、これで木が手に入りました。なかった、なんだって1個ある1個あるどっちどっちにする、2個あった2個あった、うん、水の方がいいよね。そうね、なんで魚に置いちゃった魚に置いちゃった、もう私もう置いちゃった、食べない魚に。あーだだだだ、大丈夫大丈夫、ネットがね、なんだかんだ、うわー頑張るじゃん、板がなければ、ほう出てるよ、なさん大丈夫、もう死ぬかもしれない私のことは忘れて頑張っていって、やっぱ掘れてるからちょっと大丈夫やっぱ大丈夫大丈夫、死んでもねここにリスポーンするから。あ、そうなんだ。ただしアイテムは全ロスト、それは辛い。あ、あそこ行きたいね、あそこ行く、あ、でも遠いかな、やめとこっか、素材こっちだしね、今素材が欲しいか、あっち欲しいかっつったらこっちの方が欲しいよね、板が欲しい、板欲しいもんね。うん、見てこいなさん、ほら回収できた、すごいすごいっしょ水入れたつもりがなんかヤシの果てに入れてる、えってなった今板がないからさ、釣り竿も作れない。ん、板がないから釣り竿も作れない、早く板回収しんとね。うん、全然流れてこないね、流れてこないね、なんでこんな流れてこないんだろうね。うめえ、めっちゃ回復した、カリカリいってんじゃん、魚だからね、生だよ絶対それ魚生だとカリカリ言うの、なんかカリカリいそうじゃない魚が骨がカリカリ、骨がね、うん、骨生も焼いても変わらん気がするけどね、少しはなんか柔らかくなる、むしろ焼いた方がカリカリしそうだな感じが、あー確かに、木をね、凝るシーンまで取りたいね、とりあえずね、もう一島行くからね、もう一島行って、もう一シーン取ろう、頑張ろう、それまでコツコツ集めよう、はーい。